ちは、ウィル・ザ・ウィンドです。本日はですね、アフレコ、挑戦してみたいと思います。というのはですね、今日CB の、このバイクをですね、買った理由っていうのをちょっとお伝えしようと思って動画撮ってたんですけれど、走りながら撮ってたらですね、止まらずね、グダグダに長いお話になってしまったので、その走ってる最中、私の言葉があんまりないところでうまく撮影を編集しながら別撮りでお話しさせていただこうと思っております。それでは、続きをちょっとお付き合いください。まずですね、このバイクを買おうっていうと、バイク選びかですよね。どんなバイクがいいかなと思って、免許取るときに大体絞りながら教習所通ってたんですけれど、教習所通ったのもだいぶ遅いんですけどね、それはそれでまたいつか機会があったらお話ししたいと思うんですけれど、今回はですね、CB の400のスーパーを買うまでとしてはですね、どんなバイクがいいかなって悩んでた時に、いろいろバイクってありますけどね、私のその好みっていうんですかね、というのはこのもうズバリネイキッドだったんですよ。で、スーパースポーツとかですね、当時私が学生時代、レーザーレプリカですよね、全盛期の時代のバイクを見てまして、ツーストでね、バンバン走ってる人たちを見てすごい魅力も感じましたし、逆に社会人になってからはアメリカンタイプですよね、そんな感じのものが魅力的に走ってたのも見てましたけど、やっぱりですね、このバイク前からすごい気になってたんですよ。CB が気になってたというよりネイキッドがすごい気になってて、それが刺激的になったのが、多分友達がですね、 TZR の250乗ってたんですけど、いろいろ乗り倒すとですね、綺麗に乗るためにカウル全部取っ払っちゃう人もいるんですよ。それがなんかかっこよく見てですね、RZ を見てかっこいいと思った方が本当は早かったんでしょうけど、身の回りに RZ より TZR 入っちゃった人がいたんで、そこで魅力を感じたのかもしれないですね。そんなちょっと笑い話はさておきですね、丸めでですね、カウルがついてなくてレーザーレプリカと同じ走りぐらいの、その何て言うんですかね、魅力的な走りができるバイクっていうところで考えると、やっぱね、きっとヨーロッパのカフェレーサーもそうなのかもしれないですね。 SR なんかそんな系統から来てると思うんですけれど、ネイキッドタイプ、ああいうタイプがすごい私の好みなんですよ。でですね、実際ネキッドもたくさんあるわけなんですけれど、なぜ CB にたどり着いたかというとですね、本当はXJR400 とかですね、ゼファーまではそんなに興味なかったのかな。ベケ JR は結構ね、ベケ JR って名前だけでも結構魅力的でね、同じネキッドだからあんま変わんないんですけれど、惹かれてたところもあるんですけどね。当時ですね、買った時に値段が上がってきてたっていうのもあったんですよ。部品が少なくなってきてるというか、その現行車種が少なくなってるというんですかね、乗れる中古としての、であんまりなかったんで、値段も高いし、後のこと考えていくと、もともと僕はドライバーとかのスパナとか握るのが好きな方なんですけれど、そこまでの技術がねあるかないかっていうところで考えてた時に、自信はまだちょっとなかったっていうのもあるので、 CB の方が数も多いし値段もお手頃ではないですけれど、実際ちょっと休みっていうのもあったので選ばせていただきました。であとですね、 CB を選んだ理由っていうのは、作られてるんですよね、ちゃんと作り込まれてるっていうんですかね、普通の走りでも
しっかり走ってくれるし、アクセルひねったらひねったなりのその頑張った走りをしてくれるっていうんですかね、あのそれはもう前々から分かってたことなんで、いろいろとですねその走りに対してその自分の技術に合ったところでバイクが合わせてくれるっていうのを、まあ、買う前からちょっと感じてたところがあったんで、まあ、私みたいに慣れてないところからですねスタートするには、まあ何ですかね、手を引いてくれるところもあるバイクに感じたんでしょうね、まあ、そういったところもあってですね買わせていただきました。で、まあ、実際乗ってみて正解だったなっていう感じですね。だから、まあ、私と同じ考えの方って、まあ、あんまりいらっしゃらないかもしれないんですけれど、考えで悩んでる方がいらっしゃるんだったら、まあ、ネキの中では僕はちょっと CB おすすめですね。で特に NC39 は、まあ、古いバイクになっちゃうんですけれど、あの VTEC123 って、まあ、これ僕のは VTEC1 なんですけれど、似たような部品、まあ、同じ品番だったら大体流用できる部品が多いんで、42になる前ですからまだ部品も純正として残ってるようですしね、そういったことを考えていくと、まあ、後の長く乗ってった時にあのその相棒が調子悪い時に部品をね供給できるものがあればまた直してすぐ一緒にねあのいろんなとこ旅ができたりするっていう魅力もあると思うので、消耗部品とかも含めてですね選ぶとしたら、現行ある車種っていうんですかね、まあ、部品が調達しやすいもので選ぶといいかもしれないですよね、まあ、それ以上にちょっと CB にも魅力があったんでね、買ってよかったと思ってます。で、まあ、その買ってよかったっていう理由はですね、前回上げた動画にありますので、そちらのお話はそちらをちょっと見ていただけると幸いです。本日も動画をご覧になっていただきましてありがとうございます。これを機にですねチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。またですね、評価ボタン、コメント欄でいろいろお気持ちを添えていただけると、また動画作りの励みというかですね、皆さんが喜んでいただける動画に近づけるようになっていくと思いますので、ぜひよろしくお願いします。次の動画でお会いできたら幸いです。ご視聴ありがとうございます。それでは私はですねこの後、職務に向かっておりますので頑張っていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。では